ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。ゆっくりじじいじゃ。ジオン共和国の自治権を認めさせたい。ちょっとじいさんどうしたのよ、その姿。胴体まであるぞ。それにジオン共和国の自治権とか言い出して、父親殺しの独裁者みたいになっているぞ。そう思って何かないか周りを見渡したらあったんじゃよ。ジオニックフロント機動戦士ガンダム0079。ちょっとこれでジオン共和国のために一肌脱いじゃるわい。それって難易度が高くて歴戦のガンダムゲーム戦士たちでさえやりごたえ十分って評するゲームよ。ジジイにできるとは思えないんだが。あ、そうなの？戻った。まあ物は試しに。おいおい、メリジーのゲーム紹介は何があっても諦めずやり続けるがモットーなんだぜ。さあやり遂げてもらいましょう。それでは皆さん宇宙食でも食べながらゆっくりどうぞ。ゆっくりしていってね。メリジーのゲーム万歳。まずはゲーム紹介からじゃ。それではゲームのオープニングを鑑賞しながらゲーム概要について解説するぞい。お願いします。ジオニックフロント機動戦士ガンダム0079は2001年9月6日にバンダイから発売になった作品じゃ。対応ハードはプレイステーション2。2001年というとプレステ2にしては初期の作品になるな。ドリキャス、プレステ2から CG のクオリティが驚異的に跳ね上がったわよね。セガサターン、プレステのような今思えば非力なマシンでもリアルを追い求めて研究した成果が、一気に開花したような時代だったぜ。解像度の低さは気になるが、今でも十分に通用するようなグラフィックじゃ。さて、肝心のゲーム内容じゃが、プレイヤーはジオン公国軍の闇夜のフェンリル隊の指揮官となり様々なミッションをこなしていくゲームじゃ。本ゲームはアクション性を持ったリアルタイムストラテジーとなっておる。アクション性があるタイプなのね。闇夜のフェンリル隊には様々な人物が所属していて、プレイヤーか固定の人物を操作するわけではないんじゃ。どういうこと？最大3つの部隊を動かすんじゃが、各部隊のリーダー機をプレイヤーが動かすことができるんじゃ。誰か固定ってわけじゃなくて3部隊のリーダーを動かしながらミッションをこなしていくんだな。そうじゃ。この時にリーダー機はコックピット視点ではなく TPS 視点での操作となる。で、これが従来のドンパチチャンバラものとは違って、かなりシビアな戦いを強いられるんじゃ。このオープニングからもわかるようにかなり重厚なリアルタイムストラテジーとなっている。ということで、まずはオープニングを堪能するのじゃ。
なーにこれ。バチクソにかっこいいオープニングじゃないのよ。ガンダムゲーム史に刻まれるべきオープニングじゃないのこれ。いやはや、めちゃくちゃかっこいいオープニングで嫌顔でもゲームへの期待が高まるわけじゃ。このタイトルのザクもいいわね。セガサターンの機動戦士ガンダムの時代の CG とは比べ物にならないな。というわけで早速遊んでいくぞい。最初の方はミッション開始前にチュートリアル的なことをやってくれる。まず最初は基本的な移動方法じゃな。それでは訓練を開始する。画面に表示される指示に従え。このような形で画面の指示に従い進行していく。すると操作を覚えることができる優れものじゃ。親切じゃないの。じゃあ調査時起電の需要だぜ。一番最初はルートに沿った移動方法じゃな。次はお待ちかね戦闘の入門じゃ。画面中央付近にあるロックオンサイトを敵に合わせて R1 ボタンで攻撃らしい。なるほどこれは単純でね。射程に入れないとロックオンできないみたいね。王族マシンガン。かっこいいね。バックスジェットもするのか。動きがかっこいいし細かく作ってあるわね。攻撃は近距離の方が効果力らしいぜ。まあ、それだけリスクが高くなるがな。へえ、リロードもあるのね。無限式属マシンガンじゃないんだな。というわけで、テストじゃ、3つのターゲットを破壊するらしい。この距離だと属マシンガンらしい。はっきり言ってめちゃくちゃ弱い。ケツアボチャーのゲームで何機のガンダムを撃墜したかわからない属マシンガンが、この低たらくぶりよ。属マシンガンが銀玉鉄砲並みの威力になっているぜ。戦闘シーンでこういうアクションがあるわけじゃな。メリジーの発想飛びを見せてやるわい。このゲーム地上戦だけじゃないの？戦闘の野郎どもめ、命拾いしたな。魔力の強い武器が常にいいとは限らない。その時その時の状況に合わせて臨機応変に選ぶ。このゲーム、セリフのボリュームが小さいのか聞き取りにくいんじゃ。じゃあ曰く、火力の高い武器が必ずしもいいとは限らないから臨機応変にやれと言っておるわい。ということでシミュレーターは完了じゃ。宇宙世紀0079、3月11日、第二次降下作戦は開始された。我々の最終目的は北米地区の制圧である。北米地区攻略を担当する司令官はガルマザビ大佐である。諸君ら精鋭たちの司令官として北米地区攻略を担当することを光栄に思う。さて、本作戦の重要性を今さら諸君らに説明する必要はないだろう。我々は北米を制圧し、南米にある連邦の本拠地ジャブロを攻略のための拠点を確保する。連邦の喉元にくさびを打ち込もうではないか。諸君らの健闘を期待する。以上だ。全員揃ったな。さて、我々の任務だが、本体より先行して降下し、北米地区攻略の共闘補となる航空基地を制圧することだ。我々を乗せた HLV は敵航空基地付近に降下。敵の防衛態勢が整わないうちに一気に基地を制圧する。情報の分析結果から敵の司令部の位置は分かっている。ここだ。基地には複数の見張り台が設置されている。見張り台に見つかると我々の位置を敵に知らせることになり、基地の守備隊を呼び寄せることにもなる。確実に潰しておいた方がいいだろう。敵の主力は61式戦車と思われるが、戦車だからといって油断は禁物だ。また滑走路には複数のミリア機の存在が確認されている。むざむざ逃す必要はないだろう。発進前に管制塔を抑える。作戦の第一目標、基地司令部の制圧。作戦の第二目標、基地守備隊の排除。作戦の第三目標、管制塔の制圧。この作戦はスピードが鍵になる。敵の体勢が整う前に一気に片をつける。
これが我々闇夜のフェンリル隊としての最初の実戦である。訓練以上の成果を期待する。以上だ。親切に攻略の指南をしてくれるぞい。敵に背後を取られることは危険。索敵は視覚ではなく画面左下の MSD に映る敵影を確認。武器には射程があって射程に入らないと攻撃できない。MSD って何なのよ？マルチセンサーディスプレイのことらしい。で、この画面で色々と作戦決行の準備をしていくんじゃが、まあ、最初のミッションなんで特に準備もなくいけるじゃろう。出撃チームはルローア少尉とマット軍曹の2チームとなる。おい今ルローア少尉のチームを待機にしていたぞ。いかん。ちょっと登場人物についてさらさらと紹介していくぞい。ルローア少尉、25歳士官学校を奇跡で卒業したエリート。冷静な判断力分析力は体内でも評価されているものの、周囲の人間と距離を置く態度から多少浮き上がった存在となっている。そして、マット軍曹、41歳の万年軍曹。ジオン国防隊時代からの軍役についており、古参中の古参と言える。やたらと口汚く、柄は悪いが根はいい男。弱腕旧弱を愛機としている。マット軍曹、出てきそうなキャラね。ルローアが25歳ということに驚きを隠せないぜ。仕方ない、ガンダムの登場人物は皆捨て顔じゃ。そして、これがルート設定画面じゃな。複雑すぎて初見では手に負えん。今回は2部隊出撃なので、ルートも2ルート分ある。ブルーチームとレッドチームでそれぞれ別行動となる。G さん、説明書は読んだの？読んどらせんよ。じじい、歯応え十分なゲームと知っておきながら初見かつ説明書水でやるつもりか。61式戦車自体は大したことはないでしょう。これ、ルローアも61式戦車自体は大したことないと言っているしな。いやいや、接近されたり背後から撃たれたらザッとて危ない言っとるがね。まあ、マットも言ってるじゃろ。そんな暇なんざやらんのよ。わしにかかれば連邦を倒すなんて赤子の手をひねるよりも造作もないことじゃ。そのセリフは一番最初にやられるキャラの上等句じゃないの。前期状況を報告してください。ブルーチーム異常なし。レッドチーム異常なし。よし、作戦開始だ。おっしゃー、副陣友人じゃー。ね、まずはルートに沿って歩いていけばいいんじゃな。じじいなんでポーズしてんだよ。あれ？なんか間違って押したぞ。意外と初めての戦場で焦っているんじゃないの？なんか、初めて教習所で教習所でテロ上に出たような緊張感があるんじゃ。実戦的って言いたいのかしら？とにかく怖いので歩きで進んでいるのじゃ。今のところレーダーにも敵影はないのじゃ。しかしグラフィックは綺麗ね。23年前のゲームとは思えないグラフィックね。この歩行時のもっさり感もリアルでいいぜ。なんかレーダーの右の方にチカチカしている四角いものがあるんじゃ。それが敵？わからん。説明書読まないからこうなる。こんな中に歩きまでできるのか。すごいな。アクション豊富な感じでいいな。いや、歩いているだけで緊張感すごいんだが、なんじゃ、このゲーム。ちょっとなんで後ろ向きで歩いているのよ。なんじゃこれ？どうしてこうなったんじゃ？戻った。モビルスーツの操縦に慣れてないみたいね。こんなに通しの良いところで敵に会いたくないのじゃ。レーダーには何も反応ないわね。上を見たり下を見たりも自由にできるのか。敵じゃと？どこじゃ？どこにおるんじゃ？レーダーに四角いの出てるな。またポーズする。てへペロ。焦りすぎだぜ。赤チームの方にファインドって出ているな。赤チームが敵を発見したってことか。緊張感がすごいんだぜ。でもレーダーに何も映ってないわよ。ミノフスキー有志のせいでレーダーは当てにならんのじゃ。ビビりザクだな。ザクチキンだわ。こっち？どうやらここは右に行くらしい。それにしても、こちらのルートは平和じゃな。ビビり散らかしているくせによく言うぜ。なんか連邦の無線を傍受したんじゃ。ザクに驚いているわね。というかジジイが見つかったみたいだぞ。なんと目の前に戦車がいきなり出てきたのじゃ。いやいきなりというか気がついてなかっただけだろ。
よし撃破じゃ。おお、戦車2機撃墜の武功ね。友人にしてはあっぱれっす。まだ敵がおったんじゃ。正面からで命拾いしたな。背後さえ取られなければこっちのもんじゃ。前方になんかおるんじゃ。タンクって出ているから61式戦車なんじゃないの？はははははは。戦車ごとき真正面に立つ足にしてみたらトミカのミニカー同然。このまま接敵してくっと。痛い。あれ真正面なら大丈夫なんじゃ。戦車こっちに向かってきているわね。なんかルロー脇の耐久度がめちゃくちゃ減っている気が。いや、じいさんこれやばくない？まだ終わらんのじゃ。あ、終わった。61式戦車とつなげたらこうなるという見本になっているな。リーダー機のルロワがやられたらどうなるの？両機が敗走し始めたな。ひたすら走るぜ。この時、ジジイはチームを切り替えられることを知らなかったのである。致命的じゃねえか。説明書読めじいさん。あ、赤チームもリーダー機やられてる。リーダー機全損って、ミッション失敗条件だな。初ミスね。まあ、これから起きる失敗ラッシュの幕開けに過ぎないけどな。変なこと言うのやめて。というわけで諦めずにリトライじゃ。前期状況を報告してください。ブルーチーム異常なし。レッドチーム異常なし。よし、作戦開始だ。おっしゃー、出陣友人じゃ友人じゃねえだろ。 1回目をなかったものにしようとするな。気を取り直してしっかり攻め込むぞ。皆の衆、ジオン共和国の軍人の恐ろしさを連邦の犬どもに思い知らせるのじゃなんか今回は勇ましいわね。さっきまでビビりながら市街地を恐る歩いていたザクとは思えないぜ。お前らのことはわしが守る。しっかりとわしの後ろについてくるのじゃ。このわしがおればこんなミッションなどあっという間の。お前らどうしてついてこないんじゃ？わしが独り言ブツブツ言いながら歩いただけじゃねえか。そうやって後ろから見て笑ってたな。その心笑ってるね。おいじじい落ち着け。なんか指示がミスっているんじゃないのか？さっき停止コマンドみたいの選んでいたわよ。あんだって？どこでそんな指示を出しちまったんだ。ちとおめえらこっち来い。うめえ文句わせてやっから。部下を飯で釣るな。あったこれだな。やっぱり飯に釣られるあたりがまだまだひよっ子供よ。可愛いもんじゃ。ホルモンは沖で牛タン食わせてやるわい。マルチセンサーディスプレイを切り替えまくっているな。フロートっぽく見えるかなと思って。もうポーズは押しちゃダメって言ったでしょおじいさん。マリカさん怒らないで。赤チームに視点が映ったわよ。偶然にもチーム切り替えのボタンが判明したんじゃ。どうやら十字ボタンの上下でチーム切り替えになるらしいぞい。嗅覚はかっこいいの。ガンプラブームの時は憧れのプラモじゃったな。登場時は貧相なザクにしか見えなかったのが何か妙にかっこよく見えるようになるのよね。スクルスドアンに見習ってもらいたいぜ。さあ、はしゃぐのはここまでにして緊張感を持ってミッションに当たっていくぞい。チーム切り替えの方法も分かった今。もはや無敵なのじゃ。ということでこの辺は平和な市街地なので治安の悪い市街地まで3倍速で行くぞい。このスピードが赤い彗星が見ている景色なのね。思ったより速くないな。全く彗星感が感じられんな。なんかさっきから建物に引っかかりまくっているじゃないの。いやいやチームを切り替えた後に戻ってくるとなぜかみんな建物に引っかかっているんじゃ。こいつら大丈夫なのか？それもしても平和な市街地をザクで散歩しているだけの映像だな。ちょっと何かないの？話題は。こういう市街地のようなところをザクがいるとジオラマを思い出すな。当時ガンプラでもジオラマキットのようなものが売っていたんじゃ。よく考えるとジオラマに触れたのはあれが初めてだったな。敵を発見。平和な市街地がついに？ここはさっき建物の裏にタンクがあったところだな。でも、さっきの方向とは反対の方に敵マークが集中しているぞ。今度はそっちに行ったというわ。あれれれれれれ。この反応はさっきの時と同じ反応じゃないの。やっぱりこっちにもいたぞー。この落ちろかトンボ。白っ子はまだ出てこないから、落ち着きなさいじじい。反対側からも61式戦車が来ているぞ。測ったなじゃあ。だからじじい落ち着けって。反対の61式戦車に背中を丸出しにしていて大ピンチなのよ。今のは危なかったぞ。計算通りじゃ。嘘つけ。一方その頃赤チームは、建物に引っかかっておった。さっきから遠くを61式戦車が横切っていくんじゃわい。まあ、こっちに気がついてないみたいだし下手に手を出して危険になるよりは、やり過ごした方が良さげね。なんかそういう判断が大切な感じだな。
やはりこういう見通しの良いところは落ち着かんのじゃ。ちょっとでも端っこによって安心したいのじゃ。戦車がいるわね。見えてないけど照準があったのでやったのじゃ。運が良かったな。チームメンバーも積極的に倒してくれるな。心強いのじゃ。なんか森林地帯みたいなのが見えてきたんじゃ。いよいよ市街地ともお別れか？次見張り台も叩くのじゃ。やるなじじい。ちょっとゲームに慣れてきたのかしら？わしにかかれば歯応えがあるゲームも豆腐のように柔らかいのじゃ。青チームの方も見ておこう。特に何もなさそうじゃな。なんか前方に見張り台があるみたいだけど。遠くてまだ射程外なんじゃ。なので赤チームに戻ろう。なんか青チームを見ている間に勝手に敵を倒しておったわい。なので青チームに戻る。忙しいな。ちょっとチーム切り替えすぎじゃないの？なんか見えてない方が気になってしまうのじゃ。完全に森林地帯に入ってきたわね。市街地よりも視界が悪いからセンサーが重要になってくるわね。ここで索敵センサーについて簡単に解説しておこう。レーダーは、広範囲に索敵ができる長所があるが、遮生物があるとサーチできない欠点がある。何よりもミノフスキー粒子の影響を受けやすいのじゃ。次がサーマルセンサー、熱源による索敵を行うセンサーじゃ。遮生物があっても熱が通れば索敵が可能じゃ。ただし索敵範囲が狭く、レーダー使用時は若干視界が暗くなる欠点があるんじゃ。最後がソナーじゃ。音波を感知する索敵センサーじゃ。広範囲に索敵が可能な長所があるが、音を立てていない敵、動いていない敵は索敵できんのじゃ。また音が反響するような場所では使い物にならん欠点がある。というようにセンサーはそれぞれ一長一短あり適材適所で使い分けていく必要があるんじゃ。オールドタイプは特にこのセンサーが命綱じゃからな。有視界、センサーを駆使して索敵しながら着実に進んでいくのね。アムロのようなド派手な戦闘はできないのね。そうじゃ、残念ながら毒が非力というより凡人にはあんなのは無理じゃ。さて、なんだか森林になったら今度はハイキング気分になってきたわね。市街地散歩から森林浴ハイキングね。お、サーマルセンサーで前方に敵を感知しておるぞい。撃破じゃ。おじい様やったわね。またまた撃破じゃ。やるなじじい。本当に慎重に進んでいくな。いや、一歩間違うと本当に即終了になるんじゃ。開けたところに出てきたわね。ソナーで敵をキャッチしたぞい。おお、なかなかグッドな索敵じゃないのよ。木の向こうにおったぞい。撃破じゃ。なんかすごくないか？歴戦の戦士みたいになっているわね。ここで赤チームに先行じゃ。なんか木の向こうで動いているけど。照準が合わん。MSD にも敵が映らんぞー。ジジイレーダーになってるレーダーに。なにパパスキュー。さっきまで調子良かったけどまぐれだったのか。レーダーで遮蔽物の敵を索敵できない初歩的なミスでやられるとは。まだ終わらんよ。我々には青チームが残っておるではないか。なんとしてでも青チームでミッションを完遂するんじゃ。前向けないけど。本能が前に進むのを拒否しているわね。このザクね。よし前を向いたわい。かなり森林も奥まで来たと思うのじゃが。
なんか奥に建物があるわね。格納庫みたいなのがあるぞい。怪しいのじゃ。叩くのじゃ。周囲に敵はいなそうね。ところで赤チームはどうしているんだ？リーダーやられたし敗走しているじゃろう。無事基地まで戻れることを祈ろう。そうこう言っている間に格納庫の近くまで来たんじゃ。最終ターゲットを確認。何これ？データを照合中。これはビッグトレイです。やれやれ。少佐、この戦力では無理です。撤退した方が。各チーム任務続行。ビッグトレイを叩く陸の宇宙戦艦みたいなものだ。視覚に回れば何ということはない。対艦戦と同じようにやれ。少佐、敵をやるには準備の整っていない今を置いて他にはない。我々に応援を待っている余裕はない。やれ。ジェラートとはなかなか強引な上官らしいよ。こうなったらレッドインのパイロットの足が一気に叩いてみせるしかなさそうじゃ。あ、でも敵がたくさんいて怖い。そんなこと言ってないで早く行きなさいよ。まあ、待て。ここは確実に敵の位置を把握して一気に叩くんじゃ。よし前方に61式戦車が固まっているぞい。マットチームの連中がやっちまったみたいだぞ。最終ターゲットの沈黙を確認。少佐、敵司令官から通信が入っています。撃たないでくれ。降伏する。敵の降伏要請を受諾する。了解。敵の残存部隊は武装解除を始めました。各チームは本隊の到着まで制圧地区の警備に当たってください。何がよ。ビビり散らかしている間に陽気に助けてもらっただけだろ。まあそれも含めて戦場ってことじゃ。それにしても重厚すぎてミッション1の実況だけでこんなに尺を使ってしもうたわい。我々は任務を果たした。基地施設を十分に使える状態で航空基地を制圧することに成功したのだ。数機のモビルスーツのみで構成された部隊による奇襲作戦は地上でも十分な効果があることが証明されたと言えるだろう。ランク C とか言われているわね。わしの中ではランク S じゃからいいのじゃ。あ、成長しないタイプ。このように結果に応じてランク付けされるみたいじゃな。いいランクを求めてのやり込み要素もあるようじゃ。次のミッションに行く前にまた演習じゃ。今回は初級戦術らしい。ターゲットを破壊せよというので照準を合わせて撃つのじゃ。わしの心外ではジムに勝てるわけもないのじゃ。正面同士が危険が危ないみたいなこと言っているわね。61式戦車でも厳しかったな。なんと青はこちらに気がついていないのか。これは良いことを知った。早速実戦に生かそう。こっちに気がついた敵はマークが赤くなるのか。そして次はセンサーを使用した戦術じゃな。センサーは先ほど言った3つの種類があるということを改めて教えてくれるんじゃ。ここの総合テストは非常に実践的じゃ。あの壁の向こうに敵がおるんじゃ。動いているからソナーで丸見えなんじゃ。間抜けなやつなのじゃ。丸見えなのも気がつかず壁の向こうをのんきに歩いておるんじゃ。完全に油断してたわね。壁の向こうに気を取られすぎたな。なんという作詞。前方の軍師は孔明か。
今木の向こうの敵が見えたな。ソナーで丸見えじゃ。あ、違うこれは壁の向こうの敵じゃった。恥ずかしいな、いない敵にビビり散らかして。いたサーマルでようやく発見できたわい。なかなか適材適所のセンサーっていうのも難しいものね。次はこの壁の向こうの敵じゃな。なるほど、こういった人工建造物は熱を通さないのでソナーが有効ということか。レーダーだと遮蔽物があるから索敵できていないな。ソナーだと見えるな。特徴が出ているな。気がつかれないように撃破するってことは、敵が向こうに移動している間に叩くのね。おい重くそこっち見ているぜ。あれ？やり直しね。まず最初の61式戦車はサーマルで検知と。どうやら木のような自然の遮蔽物は熱を通すのでサーマルで検知できるようじゃな。お、なんとなくチュートリアル的に役立っているわね。今度こそ壁の向こうの敵を叩くぞい。お、今度は左側から叩くの？いや、やっぱり右から行こう。なんだ。今じゃ。よし撃破じゃ。次は向こうの敵じゃな。あれは視界に入っているのでレーダーで良いはずじゃ。見えているな。撃破じゃ。テスト合格ね。いよいよミッション2だな。注意を払い、迅速に行動する。敵に後ろを取られないようにしろ。到着したガウ攻撃空母の絨毯爆撃によってニューヨークに壊滅的なダメージを与えることに成功し、あとは残存兵力を相当するのみとなっていた。一方、キャリフォルニアベースに侵攻していた侵攻部隊は優勢に戦いを進めていたものの、敵の粘り強い抵抗に手を焼いていた。諸君らの活躍でニューヨークはほぼ制圧した。あとは残存兵力の相当のみだ。北米攻略作戦は全体としては順調に進行しているが、問題がないわけではない。これだ。キャリフォルニアベースを攻略中の部隊が敵の基地守備隊の抵抗に阻まれて膠着状態に陥っている。ニューヨークの総統が終わり次第支援を派遣するつもりだが、先行して諸君らを派遣しようと思う。任務は敵防衛ラインの中で最も強固なこの地線を突破してもらいたい。諸君らの隊ならやってくれると信じている。詳しいことは現地の指揮官に報告させる。以上だ。現在、我が部隊はキャリフォルニアベースの最終防衛ラインを攻略中だ。要所要所に統治下対空陣地を配置した非常に強固な陣地を構築した。しかも航空支援が満足にできないのをいいことに、敵は戦闘ヘリを効果的に使って攻撃を仕掛けている。おかげで味方の損害が大きくなる一方だ。そこでモビルスーツの増援を要請したのだが、貴様らの戦績は知っているが、本当に大丈夫なのだろうな。まあいい。突破さえしてくれればな。戦果を期待している。なんかいけすかないやつね。キャリフォルニアベースに向かって進行中の友軍が
敵の強固な防衛ラインを突破できないでいる。基地内および各要所に配置されている対空陣地によって航空機による支援も満足に行えない状態にある。そこで我々の任務は関東地区の敵防衛ラインを突破することで敵の防御の一角を切り崩すことだ。作戦の第一段階はまず敵防空圏外ギリギリのポイントに上空から降下。防衛ラインの最も弱いと思われるこの部分を突破し、敵防衛ラインの背後に回って前面の友軍と協撃する形を取りつつ全ての障害を排除する。我々の動きが敵に悟られないよう、我々が防衛ラインを突破したと同時に友軍が敵の最前線に攻撃を仕掛けることになっている。言うまでもないが、我々が遅れれば味方の被害は大きくなる。迅速な行動が求められる。以上だ。任務は統治下の全破壊じゃな。側面もしくは背後から攻撃すると良いらしい。スモークグレネードとやらも有効なので活用せよとのことじゃな。目標まではセンサーを切り替えつつ慎重に進めとのことじゃ。この辺は演習で教わったことの実践といった感じじゃろう。よし理解した。ほんとかしら。怪しいぜ。まだまだミッション2じゃからな。このくらいサクサクいかんと笑われちまうんじゃ。ミッション1ですでに失敗しているでしょ。シャルロッテ少尉に代わり私がオペレーターを担当します。よろしくお願いします。よろしくなのじゃ。前期行動開始。戦闘ヘリは全て破壊しろ。友軍を空からの攻撃から守れ。了解。おっしゃーやろうども新聞開始じゃー。始まったわね。始まったな。今回は市街地ではなくて自然が多い場所じゃな。お、走っているわね。積極的になっているわね。この辺りに敵はいないんじゃ。俊足のジジイの異名を持つわしが秒殺でミッションを終わらせるのじゃ。うわ、敵が落ちた。岩の陰でレーダーが使えてなかったわね。MSD を切り替えながら進めって言われてただろ。わしの神がかり的な反射神経があれば大丈夫なのじゃ。マット軍曹はマット軍曹で戦闘中だったみたいね。いきなり戦場に放り込まれた感じで焦ったんじゃ。どうやら、こっちも61式戦車を殲滅したみたいね。この旧作やるわね。なんか、ヘリの音が。ヘリがおったぞい。なんとか撃破したんじゃ。うわお姉ちゃんは成功や。危うく部下のケツ見ながらおだぶつになるところだったわね。さてさて青チームは橋を渡ったところじゃな。ヘリがいたわね。こちらに気がついているっぽいぞ。あ、でもヘリ落ちたわね。でも領地がやられたみたいだぞ。何がどうなっているんじゃこれ。小さん右往左往しているな。起き中継。また体が前進するのを拒んでいるな。なんか後ろに戦車が来ているんですが、待て。早く前を向くんじゃこのザ。味方のマゼラアタックだった。ビビりすぎね。でもレーダーにこっちに気がついている敵がいるような。直撃したわね。直前で正面を向けたからそっちは避けられたぞい。これがエースパイロットの引き返し能力じゃ。でもなんか攻撃食らいまくってない？ちょっと岩山の影に隠れるんじゃ。やられたわね。やられたな。まだ終わらんのじゃ。まだ赤チームが1残っておる。チームの入れ替えも分かった今。赤チームでミッションをコンプリートさせるのじゃ。敵を撃破。赤チームは接敵はしてないみたいね。こうなったら急いでミッションを片付けるのじゃ。やたらと静かじゃ。青チームの生き残りが近くにいるわね。ヘリが来たわよ。うわー、上にも下にも敵がおるぜ。なんかめった打ちにされている？どっか敵が多すぎわろた。全く索敵できてなかったわね。ああやられた。無念じゃ。なんじゃ PC エンジンデュオみたいなやつだな。
こいつがミサイルボコスカ撃ってきてたのか。2回目の失敗だな。索敵が慣れていないから難しいんじゃこれ。スモークグレネードが有効と言っていた気がするので持っていくのじゃ。スモークグレネードを使う前に終わったんじゃ。またやられた。めちゃくちゃやられたわね。このミッションは人間にはクリアできないようになっているんじゃ。んなわけねえだろ。じいさん生きているうちは適当言うなよ。はい。さて、今度こそちゃんとやるんじゃ。これまでもちゃんとやってたくせに。レーダーを駆使して進むのじゃ。だからそうしろってゲームにも言われているだろ。時折には優しく接するのじゃ。赤チームが敵を発見したらしいぞい。ヘリの音が聞こえるわね。お、上空を飛んでいるな。敵を発見。なんと青チームも敵を発見したんじゃ。よし、ヘリを撃破じゃ。でも右に敵マークが出ているわよ。それよりも橋の戦車をやるんじゃ。さあ青チーム、蒸気が1機突っ込んでるな。なんか先行して敵を倒していたみたいね。この橋を渡ったところに統治下が設置されていて普通に渡ると蜂の巣にされるんじゃ。ヘリも飛んでいるわね。あのヘリが本当に鬱陶しいんじゃ。お、味方のマゼラアタックが攻撃をしているんじゃ。ビートマゼラアタック頑張れマゼラアタック。じいさん、その味方機を支援しに来たんじゃないの？逆に支援されているな。お前らなんで橋を渡っているんじゃやられちゃっているじゃないの。鉄訓だじーん。でも、あのザクが橋の向こうの統治下を殲滅したっぽいわね。じいさんの部下が優秀なんだぜ。よしよし作戦通りじゃ。ジーンよ、犬死にではないぞ。ジーンじゃないだろ。岩の向こうに敵がいるわね。赤チームがやられてるじゃないか。あらら赤チームやられたわね。青チームだけでどうにかしないとだぜ。ここは全体にやられるわけにいかんのじゃ。ちょっとやられたら終わりって時に敵前に飛び出るんじゃないわよ。特攻じゃ。よしやった。なんというゴリ押し。このゲームを否定するような動きだぜ。ヘリじゃ。撃破じゃ。また前方にヘリじゃが、やばい。ヘリに挟まれていたぞい。かなり走行削られてきてるわね。右に左に翻弄されまくるザクだぜ。撃墜じゃ。ところでスモークグレネードって何の役に立つのかしらね。なんじゃろうな。お、敵の統治下と戦車みたいのがあるぞい。こっちには気がついてないようじゃ。せっかくだからスモークグレネードを使うのじゃ。ここでか？おう、煙が出てきたのじゃ。これで敵の視界を奪って、こっちも見えんのじゃ。これは、おあいこ状態なんじゃな。レーダーで敵の場所が分かったのでちまちま潰していくぞい。これは、基地を潰すような快感。完了じゃ。やっとミッション2をクリアできたわね。全く骨のあるゲームじゃわい。統治下軍の破壊を確認しました。敵防衛ラインの突破に成功した。支援感謝する。了解。友軍の敵防衛ライン突破を確認しました。よし、作戦終了。我々は一時交代して待機する。闇夜のフェンリルの実力を思い知ったか。ここまで5回も失敗しているだろ。実力が知れるわ。我々は敵の防衛ラインの突破に成功した。友軍は我々が突き崩した防衛ラインを突破口として各区で防衛ラインを突破。キャリフォルニアベースに肉薄した。我々もキャリフォルニアベース攻略に参加する。
色 A じゃ。嘘でしょ。随分安い A ランクなんだな。わしの電光石火の奇襲作戦が高く評価された証拠じゃ。さて再び演習なんじゃが、今回は容器の動きやチームの入れ替えについて教えてくれる。ここまでゲームをやっていれば知っていることじゃな。そして次は作成ポイントについてじゃ。他のチームに指示を出して連携をすることができる重要な要素じゃ。うまく活用していきたい。ここの最後のテストは他のチームに指示を出して敵モビルスーツを叩くこと。敵に気がつかれないタイミングで他のチームに指示を出して敵を叩くのじゃ。コードブラボー。完了じゃ。このような連携プレイが実戦でもできれば勝利は間違いなしじゃな。敵の次の行動を読め。それが常に自分を優位な立場に置くことにつながる。我々の活躍によりキャリフォルニアベース攻略部隊は頑強に抵抗していた敵防衛ラインを突破することに成功した。残るはキャリフォルニアベースの攻略のみとなった。前回の戦闘で敵基地の地下施設へつながると思われる通路が発見された。我々の次の任務は単独で通路から敵地下施設に侵入することだった。見事にやり遂げてくれたな。これでキャリフォルニアベース攻略は時間の問題だろう。前回の戦闘で通路が発見された。部下に分析させたところ、もともと地下水脈だったものを通路として利用しているらしい。おそらくその先には洞窟を使用したキャリフォルニアベースの地下施設があると思われる。地上の基地攻略は基地攻略部隊に任せ、諸君らはこの通路から地下施設に向かってほしい。おそらく地下交渉に続いているはずだ。なお、それらの施設はできるだけ傷つけることなく攻略してもらいたい。それがいかに困難なことかは承知しているが、諸君らならば困難を乗り越えてくれると信じている。それから敵航空基地で鹵獲したミデア機に積み込まれていたザクをパイロットと共に送っておいた。私からの選別だと思ってくれ。頼んだぞ。前回の戦闘で通路が発見された。司令本部の分析の結果、キャリフォルニアベースの地下施設に通じているとのことだ。通路の状況から地下施設はもともと地下水脈の洞窟を利用して作られているようだ。我々の侵入予定ポイントには現在水は確認されていない。よってモビルスーツによる突入を行う。もともと地下水脈であったことを考えると地下ドックである可能性が高い。それにしてもこんな洞窟が存在するとは。地球の自然というものは恐ろしいものだな。任務はこの通路から敵基地の地下施設に侵入し、各重要施設および敵の潜水艦を確保することにある。スペースコロニーが生活圏である我々には残念ながら潜水艦建造の技術は未熟と言ってもいいものであり、敵の潜水艦とその建造施設を抑えることは今後の地球上での作戦進行に必要不可欠なものとなる。我々は地上の基地攻略部隊に呼応して基地内部に侵入。任務の障害となるあらゆるものを排除しつつ重要施設潜水艦を無傷で確保する。いかなる状況であっても重要施設潜水艦を破壊してはならない。ただし発電施設は破壊しても構わない。情報によればここにあるはずだ。敵基地の機能を一時的に麻痺させることができるだろう。それから本作戦よりザクとニッキー・ロベルト少尉が我が隊に配属となった。以上だ。今回の任務は式場を破壊して地下ドックを制圧する。頑張るぞい。そんだけ？なんか新しい人が配属になったと言ってたぞ。それに伴ってザクも送っておいたってガルマの坊ちゃんが言ってたわね。式場までルート設定してないとか言ってたけどアドリブでどうにかなるんじゃ。え？本気で言ってるの？本気も本気。大本気じゃ。
少佐、友軍が攻撃を開始しました。よし、全チーム突入開始。繰り返す、突入開始。洞窟内は遮蔽物もなく十分な広さもありません。注意してください。今回はマット軍曹ではなくシャルロッテ少尉が出撃しておるぞい。洞窟での戦闘は初めてね。視界が悪くて大変そうだな。このブロックをフォークする。各隊に指示があるまで何としても敵を食い止めろと伝えろ。潜水艦クルーに連絡。発進準備。ゲートを開け。少佐、敵がゲートを開けようとしています。止められないのか。ここからでは無理ですね。指揮所からでないと無理のようです。ゲートが開くまでの時間は。ゲートが開いて潜水艦が発進できるまでの所要時間は約5分です。聞いての通りだ。5分以内にドックを抑えろ。潜水艦の発進を食い止めるのだ。無茶ぶりしてくれるでゲラート操作採用。ということでのんきに歩いてられないんじゃ。発電所か？とりあえずぶっ壊すんじゃ。発電所をぶっ壊す。ここでシャルロッテ少尉について簡単に。19歳のプチプチ出るじゃ。機関学校を卒業後にいきなりラミオのフェンリル隊に配属になったそうじゃ。持ち前の負けん気の強さと、多少のプライドの高さが、強がりを生むこともある。パイロットとして配属されているが、初期段階ではオペレーターを務めておる。プチプチねえ。言い方がねえ。ちなみに今回新しく配属になったのはミッチ・ロベルト少尉だな。21歳でなぜかベテランだらけの隊に配属になったらしい。ひよっこと闇されるが腕前は何以上らしい。よし発電所を倒したぞい。シャルロッテも敵を発見したみたいだぞ。でも任せておくんじゃ。あら赤チームは見ないのね。青チームで一気に行くんじゃ。発電施設の破壊を確認。敵の基地施設の機能が低下。資材保管庫の制圧を確認しました。レーダーの働きが悪いな。お、戦車だったぜ。撃破じゃ。また前を向けないんじゃ。どうしてこうなるんじゃ。シャルロッテがまた敵を見つけたみたいね。向こうは任せたんじゃ。いつまでこの格好で歩けというんじゃ。やっと治ったんじゃ。ちょっと赤チームを見ておこう。無傷ね。やりおるわい。弾薬保管庫の制圧を確認しました。よし、あとはドックだけだ。急げ。了解。音楽なって緊張感が増してきたんじゃ。61式戦車がお出迎えじゃな。撃ってきたんじゃ。G さん、そこ丸見えよ。てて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 。数がいるので結構痛いんじゃ。動きながらやるしかないな。でも遠すぎて照準が合わんのじゃ。もっと近づかないとだぜ。一気にタンクを消滅じゃ。こっちにもおう、これがターゲットって知ってたわ。ジジイ知らなかったんだな。我々がこのブロックを掌握した。降伏を勧告する。
区を制圧しました。少佐、基地攻略部隊から通信です。地上および地下中枢部を制圧しました。作戦終了。別名あるまで警戒待機。以上だ。見たまえ。これがわしの本気の実力とやらじゃ。一発でクリアしたわね。奇跡が起きたな。なんとなく分かってきたんじゃ。このゲーム。我々の電撃的な強襲作戦によって、連邦軍の潜水艦を鹵獲することに成功し、ドックもほぼ無傷で抑えることができた。潜水艦に関する貴重なサンプルと機密情報は早速検討されている。我々が潜水艦の建造に着手できる日もそう遠い日ではないだろう。今回の任務で基地内、それも閉鎖空間での戦いに関する十分なデータを得ることができた。我々の隊の戦術的な意義も確認されたと言えるだろう。見よ完璧じゃないか。やるわね。なかなかやるな。ということで尺的に今回はここまでじゃ。次はミッション4からね。なかなか長編の動画になりそうだな。頑張って1周クリアした動画を皆さんにお届けするぞい。というわけで今回はここまでです。皆さんと昔遊んだゲームの感想や感動を共有していくことを楽しみにしておるので、よかったら他の動画を見てくれると嬉しいのじゃ。そして新しい動画をアップした時はまた見に来てくれると嬉しいぞい。共感してくれたら高評価をしてくれると G さんの励みになるんだぜ。そして新しい動画を見逃さないためにも、また見に来たいと思った方はチャンネル登録よろしくお願いします。それでは最後まで見てくれて、ありがとない。いや、これ完結するまでどのくらいかかるんじゃろうな。結構ハードな感じよね。ゲーム難易度よりも見どころが多すぎて編集が大変なんじゃこれ。今回、これでも結構カットして切り詰めたつもりじゃった。それでも M3 までで1時間動画か。いやいや面白いゲームに手を出したもんじゃ。